ドロンタの左うん、の、今日は何ですか？何かのイベント？今日野球やってるはずなんだね。あれ、なんかの顔かな。こうなってる。キャラクターの誰かだ。これもドローンだよ。ずっと消えないもんね。でも花火風に見せてる。